はい、どうも、フラッシュです。ロトです。今回です。今日は鶴舞公園に花見に行きます。なんか鶴舞公園でウォーキング花見を推奨しているので、せっかく Vlog カメラ ZV-1 を買ったから歩きながら花見に行きたいと思います。すごくない？お酒飲めないから。そう、お酒はダメです。お酒禁止になってるらしいんで。でも屋台とかめっちゃ出てて。屋台はあった、ね、はい、こんな感じです。めっちゃ人いない？本当にいる。屋台めっちゃあるんだよね。もうこんな感じ。多摩線って名古屋なんで知ってた。多摩線知らないって言うんだよ、関東の人。関東の人やば、やばくない？知らないとかそういうレベル。やばいよね。多摩線って本当にあるんだとかじゃなくて知らない。そう、知らないらしいよ。やばくない？多摩線買おう。よし、食いたいもあったら言えよ。多摩線買おうか。多摩線名古屋名物。名古屋名物生フランク。割とどこでも見る。イカ焼き、イカ焼き食べたい。しゅんさんのイカ好きはで、うん、昔始まってます。それがいいの。ゲソゲソゲソ。しょうがないな、俺の財布だけどな。あ、バレた。ちっちゃい時とかさ、花見全然さ、なんかさ、あんま興味なかったんだけどさ、なんか、年取ってくると、あ、そう、分かる、年取ってくると花の良さ分かる。で、花見てさ、何がいいのとか思ってたけどさ、年取ると花いいよね、分かる分かるよっていうのは、多分俺らになっておじさんになってきたなっていうのを感じるポイントなんだよね。僕まだ21なんですけど。あのケータリングカー回ってこう。はい、回ろう。ちょっと気になって仕方ない。こんな感じ。え、ほら見て、これで伝わることね。うわ、超ロングトルネードポテト買って。トルネードポテト、ちっちゃい子絶対好きだよ。しかもなんかちょっとおしゃれな感じになっててさ、ね、愛知県名物食った方がいい。腹減った。全然さ、俺らさ、桜見てないもん今。ずっと飯見てる。花見なのに飯見てる。牛串、原始肉だって。何原始肉って、こういうやつ肉。え、ちょっといいじゃん、原始肉買ってみよう。はい、じゃあ一旦ご飯を食べます。後ろはこんな感じの桜、かわいい。 YouTube 用にさ、こっち向いてるからさ、うん、桜見えんのよ。後ろに桜、だってこっちの何、スクリーンで見てる分にはまあ花見だから。花見実質のね、みんなと同じ画角で見てるから。嘘だよ、嘘だよ、正面にもいっぱいある桜。マジでない。ほんと、次こんな感じ。去年さ、夏祭りなかったからさ、なかったね。屋台見たの、なんか久しぶりだもん。すごい、俺焼きそばいい、魂さんが食べてる。はい、ノーマルタマセン、うまい。うん、美味しい。うまいな。うん、桜が後ろにあるといいよね、うん、こんな絵なかなか撮れんよ。もう、はい、ないからね。ちゃんとメンヘラ。腕短い人おった。腕短いからめっちゃきつい。これ腕短いの使いにくるよね。やっぱフォークの足りないところは身長と思われてるけど。でもちゃんと来れてよかった、花火。うん、結局ね、なんだかんだいつもこれでさ、うわいけんかったね今年もってなりそうだったから。あの流れはなんてもおかしくなかったよ。うん、第一刻、本当は10時って言ってたのに今4時だから。みんなほら逆見て、これ俺らが食ってるの、これ見てる。はい、じゃあ今からね、原始肉っていうのをね、買ったんでね、原始肉食べます。見てこの骨付きのさ、原始肉と言われたらさ、うん、買うしかないもん、こんなだって海賊だもん。これゲソ食べよう。シュンさんは下足らしい。え、原始肉に箸つけるのは違うと思いませんか。僕は手でいきます。でもな、手深くねえよ。ティッシュ持っとる、女子力高いから。うん、やばいやばいやばい。ちょっと待って、俺やっていい？いいよ。いいね。うお、いただき。正解。え、ハンバーグみたいになる。うん、うまい。めちゃうまそう。ハンバーグみたいになってる。なってるよね。うん、なんか三種類の肉を詰めてみたいな感じだよね。めっちゃいい匂いするね。めっちゃ美味しそう。お、すごい、すごい人がいた。お、すげえ。YouTuber の方ですか。流しでマジックやってるんですけど、はい、います。いいですか、見ても。お花見の時限定で外でパフォーマンスしております。やります。浮いてるように見えるパフォーマンスです。おお、すごい。うわ、すごい。
それ俺みかんでしかできない。俺のやつ。みかんで親指さして、こうやって。すげえ。ありがとうございます。浮いとる。すごい。クラブのキングです。はい、クラブのキングです。真ん中入れます。はい。ちょっと、カットいきます。はい、一番上に来てるかもしれないです。まあ、かもしれないからね。かもしれない。うおー、もういらっしゃった。いらっしゃってます。すごい。いらっしゃってます。お兄さんのパワーです。すごい。シュンさんの超能力目覚めた。シュンさんがすごいっぽい。シュンさんパワー。いや、シュンさんの目の前で振ってあげると。振ってあげると。え、なくなった。変わります。なくなった。色変わってる。なくなった。振ってあげると。元に戻ります。すごい。マジシャンの、メテオ君というものでございます。普段ねマジックバー手品師ってところでやってるんですけれども、時短のねあのいろいろありましてね、今日は昼間暇だったんで適当に遊んでます。どうもお願いします。めっちゃすごくてさめっちゃすごいんだが、原始肉食うタイミング逃した。いただきます。うまっ。めちゃうまいよね。アニメの世界入った気分。入ってる。ルフィいつもこれ食っとんなら海賊になりたいもん。チャーミーこれ食ってるから。ああトリコも食べてる。いいな、トリコも食ってる。こうやってね、骨が、うん、ほらタレもいい味してるね、うん、めっちゃ美味しい、うん、俺は片手でいくわ、こういうやつ。うわ、ルフィや。初めて食べた。楽しい。食べた。うん、楽しい。うちで作るじゃん。落とすクッキー。そう、持ち帰ってハンバーグビューってやって巻けばいいんでしょ。巻いて、豚肉で巻いて。あの普通にハンバーグ。うわっ。やった。子供か。原始肉うぜ。もう最悪。やめるか。やめるか。ただご飯食べに来た回だったわ。まあお酒飲めないしね。そう、お酒飲めないからね。カップルか女子会か家族。家族いいよ。男だけで来てるの俺らぐらい。羨ましい会だ。目の前がちゃんとカップルなんだよね。いいよね、なんかさブルーシート敷いてさ二人で何食べるってさ。彼女募集中です。ここまで。電話で応募は応募して。そしてあのねメールでね誰誰宛てっつってね。お待ちしております。めっちゃ最近彼女募集するやん。いやね、やっぱね、ほんと女の子との出会いないからね。あ、なるほどね。マジで出会いないよ。だから、花見をきっかけに出会っていく。出会っていくっていう。まあ、春は出会いの季節ですからね。そうだよ。出会いに行くか。じゃあ、ナンパ大会。もう一回企画始まるんだ。じゃあ、今からナンパ成功するまで帰れませーん。ズッコーニーめっちゃうまい原始肉あるんだよね。原始肉でやってるの男だけだから。絶対成功せん。